チェンジアップでちょっとボールが落ちた分バットの先でしたね、はい、昨日一昨日と強い風が吹いてホームラン咲き乱れたこの神宮球場ですが今日は風が止んでいます。遠藤です。ヤクルトはレフト田代落としてきました。ライト雄平そしてセンターが塩見という今日のヤクルトスワローズの外野陣。センターが前に出てきています。中村しっかりと抑えます。難しいワンバウンドなんですよね、はい、それてベースの前でしょう、よくこれ止めましたよ。同点でランナー二塁という場面、後ろに行くともちろん大ピンチになります。インコース際どいボールでした。まあいいボールですけどね、はい、こういういいボールがあるんだこれなんかもうどんどん投げていっていいと思うんですよね。勢いでしたが